1874回始めます。11月13日月曜日になったところですね。まあこれね、いっぱいあるような話だと思うよ。これ神戸新聞ネクスト、介護給付金など250万円騙し取った疑い、事業所経営の夫婦を逮捕ということで、70代女性にサービス提供と偽るということでね、介護関連ですね、介護関連の不正、これね、不正を行ってる業者結構あると思うよ。分かんないと思って、まあ、分かんないようにやってるんだろうけど、訪問介護を行ったように装い介護報酬を不正受給したとして、兵庫県警尼崎南署は、12日詐欺の疑いで尼崎市の介護事業所を経営する女、過去47歳と夫で別の介護事業所経営の男、37歳を逮捕したと。調べに対し2人とも容疑を否認しているということです。まあ47歳の女ね、介護事業所を運営している、あとこの夫の37歳、10歳年下ですよ。37歳の夫の、これもまた別にね、事業所経営してるみたい、どっちも社長さんね、です、介護のね、関連の会社やってるんでしょ、どちらもね。2人の逮捕容疑は共謀して2020年2月から8月、尼崎市内の70代女性に訪問介護サービスを提供したと偽り、ね、尼崎市から7回にわたって介護給付金など計250万円を騙し取った疑い、同署によるとサービスを提供していたと、した時期、女性はそのサービスを受けるね、受けていたとされる女性は西宮市内の介護施設に入所していたとし、容疑が浮上したということ載ってます。で、容疑を否認しているということで、ね、サービス、訪問介護のサービスを提供したっていう相手が、ね、介護施設に入ってるんだけども、ね、それでも訪問介護を提供したと言ってるっていうことで、まあ、本当に怪しいね。まずこの47歳の女と夫の37歳の男、この10歳年下、これまあ介護事業所経営してる金持ちの女だと思って結婚したんでしょ、これ金目でしょ、金目この男、これまたで、どっちもこれね、一応社長さん経営す、ね、介護事業所経営するっていう形になってるけども、もう介護とか、まあ、医療でもそうですけども、なんていうのかな、本当に、まあ、医療保険もそう、介護保険もそう、このお金がプールされてるところに、みんなね、金めがけて、もう、何、甘いものにね、もうみんな群がる、アリのようにね、お金に群がってくるんですよ、みんな、本当に。で、医療にしたって介護にしたって、こういうことやりました、こういうことやりましたってやってもないのに、ね、やったって言って給付金の申請、医療にしたって介護にしたってするような業者とかね、そういう人が結構いる、分からないと思って、また行政なんかの確認もやっぱりね、全部できるわけじゃないからね、本当にその事業所でこのサービス提供してんのっていうようなのもたくさんあるはずですよ。この辺ね、なんとかね、もうちょっとね、いくらでも不正働いてる業者ありますから、やってもないことやりましたって言ってね、お金だけもらうみたいなことやってる業者たくさんいるんでね、その辺の不信感っていうのはね、あると思うよ。いろいろね、例えば介護で言ったら、介護の人材が不足していると、ね、給料が安いから人が集まらないとか言ってる一方で、こういう不正がたくさんある、わけでね、まあこれね、まあ今回の件はこれひどいよね。だってサービス受けてる、これ70代の訪問介護でしょ、70代女性、尼崎市内の70代女性にサービス提供したって言ってるんだけど、その提供したとされる相手は西宮市内の介護施設に入所してたんだから、同じ時期、そんでいや、この時期にサービス提供したって言って給付金申請してるんだから、
これいくら37歳47歳のこの2人が否認してたって言ったってよ、うん、相手がいないのにそこにサービス提供者でそれはないでしょっていう、これはアウトだよね。言わんやこれね、自宅にいた時にサービス提供したと言い張ってですよ、してないのに言い張って給付金ね、せしめてる業者なんてこれあると思うよ、相当相当あると思うよ、似たような事例、まあ、大なり小なりね、細かいのも含めればもう相当数ですよ、うん、だそれなんとかね確認できるような仕組み作りやっていかないと、まあなんていうのかな、真面目にやってるところもある分にね、ある分フェアじゃないっていうことになるよね、うん、ほんと金目の業者ってたくさんいるから、うん、今まあ前からだけどね、うん、ほんとこれ福祉にね、福祉の名のもとにね、いいことやってるみたいな面してね、皮かぶって棒にむさぶってる人たちって結構いるんですよ。私今ね高齢者施設で働いてる身からするとあんまりこういう話はしたくないんだけど、まあ結構ありますよねこれね、本当に。はい、ということで、終わりにしたいと思います。チャンネル登録高評価一つよろしくお願いします。失礼します。ありがとうございます。